猫の動向で時刻を推察した逸話が残り、猫を神として祀った神社はどれ？ A. 鹿児島県鹿児島市の猫神社。 B. 宮城県石巻市の猫神社。 C. 徳島県徳島市の王子神社。 D. 福島県川俣町の猫稲荷神社。答えは A、 鹿児島県鹿児島市の猫神社。鹿児島市の仙岸園内にある猫神社は、島津義弘が朝鮮出兵の際に猫の動向で時刻を判断したという逸話に由来し、帰還した猫を神として祀ったことで知られています。